周りには上げ足を取ってくる人もいる。でも僕は誰かの足を引っ張る人間にはなりたくない。もう弱い自分から足を洗うと決めた。わかる。どうしたの？なんで足上げんの？痛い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 。足を洗ってくれてるんだ。ねえ。何してんの？ねえ。待って、どこ連れてくの？ねえ。